い、そして、もう、あ、これか？リボちゃん。え、喧嘩だ。ほい、ということで、今回もやっていきたいと思います。ちょっと来てもらえますか？ふざけた格好しやがって。いや、子供の成長報告にその格好はどうなんだ。そして朝はなんかあれやね。自分が子供かのような格好をしとるけど。一人暮らしさせましょう。マンションに空きがあったはず。そうですよね。それがいいと思っていました。アススカをアユナ島の住人として正式に登録します。呼びづらい。はい。この民を登録します。よろしいです。今日からお世話になります。はい。お世話します。アスカたち家族も今後ともよろしくお願いします。こちらこそ。自然にこれももらってください。はい、ってことで、アルバムは割愛。割愛します。はい、それじゃあ、マンション見てこう。早速、めちゃくちゃお尻書いてんだけど。今回はなんかあれやね、一軒家の方におる人が多いんかな。はい、おくん。遊んでください。あれか、まだ初期状態か。何も渡せてない。はい、遊びましょう、遊びましょう。帽子シルエットクイズ。シルエットで表示されたアイテムは何なのか、3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな？はい、スタート。第1問。これは何でしょう？鬼の角2本。答えは、鬼の角2本でした。イェーイ。シルエットクイズ、第2問。第2問。これは何でしょう？カラフルな帽子か。答えは、カラフルな帽子でした。うんうん。これ普通に見よるし、普通に可愛いと思うんやけどさ、現実によったらめちゃくちゃ派手よね。最終問題。これは何でしょう？小さなリボン。答えは、なんかこんなモザイクかかったような感じやっけ。あ、周りのレースがそういう風に見えとるってことか。おめでとうございます。ありがとう。一つだけあげます。どれか選んでください。じゃあ、一番大きいので。お宝、タヌキの置物をもらいました。ありがとう。さっき、お父さんを駅前で見かけました。お、マジで？声はかけなかったの？駅前ってことは、仕事に行きよるとか？それだけじゃないかもしれんけど。それじゃあ、ご飯でもどうぞ。どうすか？まあまあ美味しかった。よかったよかった。お礼にこれもあげます。はいはい。実用品フライパンをもらいました。ありがとう。そしてちょっといろいろ渡しとくか。ドットシャツとカーゴパンツ。どうぞ。絶対似合うと思う。ね、いい感じに。すごく気に入ったようです。よきよき。めちゃくちゃ似合うやん。それじゃあ、帽子とかも。チューリップハット。これはこれで似合うかな。黒。どうぞ。あ、いいんじゃない？これはこれでいいんじゃない？最初思っとったのは普通にキャップの帽子なんやけどさ。いい感じ。んで、インテリアを渡そう。こんだけしかなかったっけ？この中からしか選べんってこと？中流ファミリースタイル。よし、これで。どうぞ。え、絶対持っとるのあれ以上にあったよね。どうすか？新しい部屋も見ていきますか？見ていきましょう。さあ、どうでしょう。いい感じ？
うん。いい感じですか？私さ、普通にパッて明るい蛍光灯とか使いよるけんさ、もう何部屋の真ん中にドーンとあるタイプの。いや、私こういうちっちゃいライトとかでパッて照らしてるのすごい苦手なんよね。間接照明とか苦手。暗いって思ってしまう。まあ、その雰囲気がいいんやろうけど。実用品、毛染めスプレーをもらいました。ありがとう。なになになに？ニュース速報が。めちゃくちゃ久しぶり。素晴らしいニュースです。お、祝インテリアコンプリート。ついにインテリアもコンプリートしました。え、やっと？アユナのそっくりさんはやっとな。全て集めインテリア100種類もあるんや。インテリアには非常に高価な品もあるため、アユナのそっくりさんはかなりのお金も費やしたものと思われます。ですね、だいぶ。そこまで尽くしてもらえるなんてアユナ島の住人は幸せ者ですね。え、何急に。別に今インテリア買ってないけど、渡しただけなんやけど。え、どういうこと？あ、もう集めた時点であれコンプリートってならんの？渡したらなんかな？よくわからない。基準がよくわからないぞ。はい、そして、はい、ゆきさん。入ります。遊んでください。遊びましょう、遊びましょう。帽子シルエットクイズ。シルエットで表示されたアイテムは何なのか、3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな？あれ、さっきも帽子じゃなかったっけ？はい、スタート。第1問。第1問。これは何でしょう？つば付きニット帽。答えは、つば付きニット帽でした。イェーイ。シルエットクイズ、第2問。第2問。これは何でしょう？うさぎの耳リボン。答えは、うさぎの耳リボンでした。イェーイ。シルエットクイズ、最終問題。最終問題。これは何でしょう？ラスタカラーの帽子。答えは、ラスタカラーって何？めちゃくちゃ普通に聞きよるけど、ラスタカラーって何なんやろ？色味の名前？よくわからない。じゃあ一番小さいので。お宝 IC チップをもらいました。ありがとう。なんかちょっと前に、あれ IC チップなのかな？なんか自分の手の中に埋め込みましたみたいなのをツイッターで見たんやけど。すごいね。なんかそんなとこまでやってきた。え、あれで何？手をかざしたら商品が買えるとかなんかな？え、怖い。なんか、間違えて支払われそう。そんなことないんかな？はい、桃太郎くん、入ります。遊びましょう。遊びましょう、遊びましょう。キャッチ。ミーが落とすアイテムをキャッチできればあなたのもの。床に落としたら失敗です。久々。うわ、絶対痛いやんて。失敗。ちょっと遅かった。ちょっと遅かったぞ。来い。行きますよ。はい。発砲、ナイス。痛そうやけど。ナイスナイス。やったね。まあ、物がなんであれね。なんかキャッチできることが嬉しい。受け取ってください。ありがとう。お宝、たわしをもらいました。実は、新しい住人が来るのも、毎日楽しみにしています。あ、マジで？今日新しい子入ったよ。あ、すすかちゃんやっけね。はい、それじゃあ。なんかご飯率高いな。はい、どうぞ。いただきます。ご飯だけで食べるっていう。ダメやった？あんまり美味しくなかった？やっぱご飯が必要かな？え、でも炊き立ちとかやったらね、ご飯だけでも美味しいと思うんやけど。なんか震えてる。どうした？何があったんだ？はい、それじゃあ。
みんなに募金を募ります。さあみんなじゃんじゃん入れてって。今日は 27,100円集まりました。ありがとう。今まで親元で暮らしよった子もね、一人暮らしになった途端ちょっと募金に強制参加になるけん。それじゃあミーニュース見てこう。お願いします。バスケットボールの日。バスケな。バスケはね、もうめちゃくちゃ苦手やけんさ、まあ全体的に苦手なんやけど、スポーツ。あのパスされたら速攻でパスするっていう。なんかあれあるやん。ドリブル何回以内にみたいな。あれなかったっけ。なんかあった気がするけんさ、そういうのめちゃくちゃ、絶対、ピーって鳴らされると思って、即渡しよったんやけど。はい、それじゃあ、のりちゃん、入ります。なんか他にも友達マーク残ったよね。誰か紹介とかないかな？ミステリーのこともよく知らないのですが、私とミステリーとは気が合いそうですか？どっちも結構前からおる気がするけどね。相性バッチリって言っとこ。そうなんですか。ちょっと気になってきました。ミステリーっていうぐらいだけ、誰、相性バッチリな人おるんかどうか知らんけど。お、レベルアップ。じゃあ、ガールズパーカー。よし、どうぞ。あ、ごめん、投げた。服、ガールズパーカーをプレゼントしました。いつもありがとうございます。いえいえ。私からのお返しです。お宝、銀貨をもらいました。ありがとう。あゆなのそっくりさんの世界に行ってみたいです。こっちの世界？でもこっちの世界に出てきたらいろいろと巨大なんじゃないかな。いや、でもあれか。これともこれの世界でもいろいろ巨大よね。じゃあそんなもんか。はい、サザエのつぼ焼きどうぞ。どうすか？すごく美味しかった。よかったよかった。はい、そして、もう、あ、これか？リボちゃん。え、喧嘩だ。喧嘩だわ。どうした？誰と？ふんふん。おー、ノアくん。それは仲直りしてくださいまし。これでラストになりそうな気がするけん。一応最後仲直りして終わろう。三色団子で、どうぞ。いただきます。はいはい。どうすか？すごく美味しかった。お、よかったよかった。自分が落ち着きました。仲直りしてこようと思います。ふんふん。さあどうだ、仲直りできるか。あれってちゃんと絵描かれとんかな？それともああいうモザイクみたいな絵なんかな？どうすか？この間はごめんなさい。お願い、許してあげて。こちらこそごめんなさい。お。よかったよかった、仲直りできたよ。うまくいきました。ありがとうございます。仲直りできました。うん、よかったよかった。お礼にこれもあげます。なんでしょう。実用品、風邪薬をもらいました。ありがとう。火曜日ってちょっと気が重いです。火曜日、まあまだ始まったばっかりやしなーみたいな感じになるかな。確かにそう考えるとちょっと気が重いかな。水曜日になったらあれか、もう折り返しやなーってなる。リーちゃんも言っといてみようか。じゃ、さっきラストって言ったけど。
しかしてあゆらのそっくりさん。そうですそうです。ラインとは何、お初にお目にかかるっけ。思っているのですが、私とラインのこともどう思いますか。いいんじゃないの、ラインくん。どうした、親子関係ぎこちないよお母さん。え、待って、どこに。あ、LINE。かなり信頼してる。相性バッチリ。そうですよね。うん、うん。安心しました。いいと思うよ。友達は選ぶんじゃなくって選ばれるんです。知ってましたか？まあ、ルイは友を呼ぶって言うしね。やっぱ、そういう、自分に似た子が集まってくるんかな。はい、すき焼きどうぞ。いただきます。でも私結構、あれやけどな、正反対の子とかおる気がするけど、似た部分もあるってことなんかな。まあまあ美味しかった。お、よかったよかった。レベルアップー。Nintendo 3DS LL、どうぞ。道具、Nintendo 3DS LL をプレゼントしました。はい、ってことで、お、一緒に遊びよる。イッシーさんと一緒に遊びよった。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことで、今回インテリアをコンプリートしたって言ったけど、あれは全ての項目においてコンプリートっていうのがやっぱあるんかな。ってことは、食べ物とか服とかはまだあ、そっか、服は色とかがあるな。その辺も全部か。まだ結構かかりそうな気がする。